どうもクライアント社長です。今日も雑談動画にさせてください。今日はちょっとあの鉛のお話を、鉛ってあの鉄の鉛じゃないですよ、言葉の鉛と同じような鉛、音楽にも実は鉛があるってご存知でしょうか。皆さんあんまり気づいてないかもしれないですけれども、私たち日本人は日本人鉛の音楽をしています。これは確実にしてるんです。あの面白いもんでね、音楽というものはもちろんあのジャンルとかいろんなあのジャンルあります。ジャズ、クラシックだとかね、ポップス、ロック、いろいろありますけれども、すべてね、音楽に関してね、日本人は日本人なまりの演奏してるんです。必ず。これヨーロッパの人もそうですだし、アメリカの人もそうだし、それが個性となっていくんですけれども、どうしても言語、言葉があの日本語は日本語として喋っているもんだから、で日本という風土で生きてるでしょ、私たちは日本に住んでる限りは。そうするとやっぱり音楽は日本なまりになっていくし、アメリカに住んでる人、ヨーロッパに住んでる人、中国に住んでる人、韓国に住んでる人、まあ北朝鮮もか、まあまあまあアジア全般何でもいいですけれども、まあ各国住んでる人、まあエジプト、フラン、まあ世界各国ですよ、もう全部見たきりがないから、はい、世界各国に住んでる人はその国のやっぱりその土地とか元からある音楽というものに非常に影響を受けている、いて育つので、例えば日本であれば、やっぱりその童謡とか、あと演歌とか、あと雅楽とか、そういうところの脈々にこう受け継がれてきた音楽、耳にこう入ってきてる音楽なまりになります。少しですけどね。なのでほんの少しなんですけど、なまりがあって、で、それはもちろんジャンルにも影響がある。例えば、ジャズの人はジャズなまりになるし、クラシックの人はクラシックなまりになる演奏をします。なのであの音楽って非常に面白くて、ジャンルが違うとそのなまりが違うというか癖が違うというのも非常に面白いところなんですけども、国と音楽の種類によってその癖が違って、そのそれぞれのね人たちと交流するとすごく面白いですね。なのでぜひね、まあとりあえずジャンルの鉛というのは非常に分かりやすい。例えば今演奏してみましょうか。楽器あるしね。例えば黒いオルフェをクラシック風に吹くとどうなるかっていうと、うん、できるかな。みたいになるわけですよ。でもジャズっぽく吹くとさ、ジャズなまりで吹くと、ごめんなさい、音間違えちゃったけど、まあ、こんな風になるわけですね。まあすみません、シャープつけちゃったけど勝手にね。はい、まあまあまあジャンルで言えばこんな感じだし、ちょっとね、各国の鉛をね、真似するのは難しいんですよ。やっぱ自分は日本人だから日本人っぽく吹いちゃうし。うん。なんで、やっぱり各ジャンルにおいて、例えばジャズにおいてもジャパニーズジャズというものが存在したり、クラシックにおいてジャパニーズクラシックということはあまりないですけれども、日本人の歌い方は日本人の歌い方があるんですね。で、まあ、ロックとか演歌とかって言ってももうわかりやすい。だから、J-POP と K-POP って全然違うじゃないですか。で、ユーロの方とか、ヨーロッパのポップスも、アメリカのポップスも全然色が違うっていうのは、やっぱりその国の、やっぱりその、なんていうかね、鉛というものが影響してるわけ。鉛とか、風土とか、雰囲気とか、あとその国の人が好きなコード進行というものも非常に色々あるわけですね。それが、やっぱり、こう、脈々とこう、受け継がれていくことによって、その音楽、その地域の音楽の個性というものが生まれてくるっていうのがね、非常に面白いなと思います。ジャンルが確立しているクラシックやジャズでも、演奏の表現としての鉛があることは、やっぱり皆さん意外と知らないと思うので、例えば、そうだね、例えば、ルパン三世のテーマ、普通に、やると、っていうメロディーあると思うんですけど、この吹き方一つにとってみても、日本人はやっぱりそのね、日本人が作った曲だからすごく日本のジャズにジャパニーズジャズな感じで吹くけれども、まあアメリカの本場のジャズの人がこれをやったら多分全然違う感じになるはずなんですね。だからこの辺がね、やっぱり面白いなと思うんですね。やっぱ音楽ってこの言葉と一緒だなと思います。でこれなんでねこの話題しようかと思ったんですけれどもね、これきっかけがあって、ちょっと動画紹介するんですけど、ウタエルさんという方いらっしゃるじゃないですか。
柴田さん の, あのコンサル入って有名になったあの歌い手さんですよね、歌手ですよね。で、歌えるさんがね、この間ね、非常に面白い楽曲を上げてたんです。吉幾三の津軽という曲なんですけれども、この津軽という曲を 1.2 倍速にして、乗れる感じにしてみたみたいな感じの曲なんですけど、URL 貼っときますけどね、本当にかっこいいんですよ。で、津軽弁がすごい発音いいんですよ。私、両親が津軽なので、耳はね、自分喋れないですよ。全然喋れないですけど、耳はある程度わかるわけですよね。意味も、まあ、7割、6割はわかるんですけれども、聞いてね、ああ、津軽弁だと思って、で、またすごくいい感じで歌ってるわけですよ。なのでね、それを聞いて、あ、音楽と鉛っていうテーマ面白いなと思って、はい、お話しさせていただきましたけど、ぜひ見てみてください。言葉の鉛というものが音楽に与えるその影響っていうのもね、非常に面白いですよ、聞きながら。その歌えるさんの曲聞きながら、多分ね、何回も吉幾三さんの曲聞いて、コピーしたんだと思います。普通の標準語の人がね、土壌もない状態で津軽弁を真似するのはすごく難しいと思うんですね。津軽弁っていうのはね、コツさえあれば聞くことはね、ある程度できるんですよ。単語を覚えることと、あとそのイントネーションとかその使い方、例えば、なんとかダバとか、なんだろうな、ハンデとかっていう接続詞を覚えると、非常にその接続詞を取り除くとね、言葉としては理解しやすいんですけれども、ただやっぱりね、それをまあ土壌がない中で歌えるさんはね、しっかりと完全コピーしてるってところがすごいなって思いましたね。まあ厳密に言えば、本当のネイティブの津軽弁の、話し手の喋りとはちょっと違うんですけれども、喋れない人がここまでやれるのはすごいなと思いましたけどね。まあ、それを見てちょっと訛りというものについてちょっと話してみようかなと思った次第でございます。まあ、クラシックでも、やっぱりその先生たちは日本人なわけですよ。で、日本人の生徒が海外留学して外国の先生に習ってきたとしても、やっぱり根っからのその自分の流れてる血というか、その風土というものはなかなか拭い去ることができないです。で、何十年も例えば現地に住んで音楽を身につけてきた人は向こうの鉛になります。アメリカの鉛になったり、ヨーロッパの鉛になったり、ちゃんとシフトチェンジできると思うんですけれども、やっぱりそれはね、もうしょうがないことというか、別にそれを卑下とか悲しむ必要性もなくて、自分の国の自分の風土ですから、それを生かしてしっかりと音楽を楽しんでいただけたらなと思います。だからね、極論言えば、まあこれは音大生とかプロの人たちにこう言いたいんですけど、クラシックを学ぶ上でクラシックだけじゃなくてね、雅楽とか日本の伝統芸能、伝統音楽を学んでいくということも非常に勉強になることです。まあ、それはポップスもジャズも演歌も含めてですよ。元から日本に流れて脈々と流れてきたもの、音楽をこういろいろといろんな系統のものを聞いて、まあ、勉強するというとちょっと大げさになってしまうけども、楽しんでいくということをしていくと、やっぱ音楽の幅も広がるし、自分自身の、まあ、クラシックに対するこう見方というのも変わってきますから、こういうところをしっかりとやっていくといいと思います。これをね、言う人って少ないんですよ。私はもう高校生の時からやっぱりそのクラシック音楽は、奏者はクラシック音楽だけを学んでいてはいけないと、もうなんかもう思ったんですよね。なので私は音楽大学に入る前ですね、まあ高校2年生か2年生の頃、少し今受験にもまだ時間に余裕がある時期に、ベースを片手にバンドをちょっとね、まあ音楽の授業の一環でちょっとだけ、まあ2ヶ月ぐらいベースを弾いてバンド活動をしたりとか、あと音大入った後もね、椎名林檎のコピーバンドでね、文化祭でステージ立ってベースを弾いてた時期がある。まあそれも半年ぐらいだけど、もうベース歴数だから、まあ半年ちょっと、まあ8ヶ月ぐらいしかないんですが、っていうことをしてたのも、やっぱりクラシックという音楽を、演奏する上でいろんなジャンルを勉強する必要性があるんだなっていう、楽しむ必要性があるんだなと思ったからですね。で、私の場合はまあもともとね、ジャズもすごい大好きだった。コパカバーナと出会ってジャズにすごいハマっていったし、ベニー・グッドマンに出会って
て、もうベニーゴットマンばっか聞いてた、曲名は全然覚えられないんだけど曲はほとんど知っているっていう状態なんです。文字覚えられないんだよね自分ね。オクラシックもそうなんだけど、でまあまあお話を置いといて、人間なのでやっぱりそのやっぱりそのなんていうのかな、一つのジャンルに傾倒して、もう深みにはまっていくこともいいことなんですけれども、いろんなジャンルの音楽を聴くことによって自分の、まあ、その音楽性というか音楽の幅も広がっていきますから、それとともにね、日本人である訛りというものを意識しつつこう演奏していただけたらなというお話でした。ということで、ちょっと今日もマニアックな話になっちゃいました。すいません、最近ちょっとマニアックな話ばっかりしてますけど、楽しんでいただけたら幸いです。楽しんでいただけたらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。 Twitter、Instagram、その他サブチャンネルもやってるんで、気軽に登録フォローいただけたら幸いです。では今日はこんな感じで失礼します。ありがとうございました。